フロ川は東京都及び埼玉県の主に武蔵野大地上を流れる一級河川。荒川水系新賀子川の支流である。東京都西多摩郡水戸町の狭山池の伏流水が水源とされる。水戸町日本儀の国道16号付近に水路が見られる。そこから北東へ向かって流れ、埼玉県入間市宮寺と藤沢、所沢市林。 や山市入里外堀金、川越市、今福などを流れ、林川、今福川、久保川などを合わせ、川越岸町と川越佐の境界で新河岸側に合流する。流域には河岸岸球が形成されている。高低差があるため、所々に落差港がある。霞川、柳瀬川、黒目川、白子川、石寺川などと並び、 かつての小玉川の名残の一つとされている。周囲は武蔵の大地に位置し、地下水も低く、水に恵まれないため畑作が行われていた。貴重な河川であったことから親しみを込めて、大川と呼ばれることもあった。大雨の際には、水がすべて不老川に集まるため、しばしば氾濫を起こし、2000年代以降にも、稼働の拡張工事が行われている。 1983年から3年間連続で日本一汚い川になるという不名誉な記録を作った時期もあったが、現在ではその汚名を返上している。市民団体や行政により浄化の取り組みが続いており、小魚や水生昆虫、カルガモなどが生息する程度まで回復している。狭山市の流域においてはしばしば鯉が泳ぐ姿も確認されている。週末になると釣り人も多い。 一方、近隣河川や地上同様に特定外来生物である牛ガイルの生息、繁殖も確認されるようになり、回復しつつある生態系を保全するためこれを駆除するとともに、おャクシや卵の除去作業も続けられている。元々の読みは、年取らず側であり、江戸時代に編纂された新編武蔵風土気候では、年太り側の表記を用いている。近代以降、 風呂川の表記となったことから音読みの風呂川という読みが広まり、現在、一般化している。この川を示す看板には、風呂川、風呂リバーという読み仮名が振られているものもある。渇水により干上がった風呂川が少ない冬になると干上がってしまい、退院歴における年の初めには、水が流れなくなる。このため、旧暦正月に全員が一歳ずつ年齢を重ねる。 数え年の習慣における加齢の際にその姿を表さないため、年取らず川あるいは年取らずの川と呼び習わされている。また、干上がった川の端の下で一晩を過ごすと年を取らないと言われる伝承があり、そのことから年取らず川と言われるようになったともされる。生活雑排水が流れ込むようになると水量が増え、干上がることはなくなっていたが、 生活雑排水が流れ込まなくなってからは水量が減り、現在一部流域では水が干上がることがある。江戸期の随筆より、フロ川と新河岸川の合流点入り素用水、ありがとうございます。